ああ、いい天気だな。でも、こういう時に限って。やっぱり、はーい、何ですか？昨日、面白い本を読んでたら、寝るのが遅くなっちゃった。はい、え？いや、大丈夫です。はい、わかりました。はあ、え、あのお兄さん、スマホばかり見て。はあ、どうしたものか。大怪我した子供を連れてこいだなんて、ムザンさん、今度は一体何を考えているんだ。キャッ。え、あ、ごめん、大丈夫。え、トラック行ったった。このままじゃ、この子は引かれてしまう。俺のせいで、逃げないと。車？誰か助けて。あれ、今のなんだろうって、カナオちゃんが大変だ。もうダメ。カナオちゃん、炭治郎くん。炭治郎くん、血がたくさん出て、そんな、早く救急車、炭治郎くん。俺はどうしてここに、体が言うこと聞かないや。炭治郎くん、このお花好きですかね。わあ、綺麗だね。お母さんと選んできました。葵ちゃん、それなんだ？あ、これはハーバリウムっていうらしいんです。お手入れがいらなくて、お見舞いにぴったりだってお母さんが言ってました。葵ちゃんのお母さん物知りなんだね。今、生け花はダメだけど、これなら大丈夫って看護師さんも言ってましたよ。そうなんだ。それより善逸くん、炭治郎くんに読んであげる本はこっちの方がいいんじゃないか。炭治郎くんはこっちの方がいいと思う。もう喧嘩しないでください。カナオちゃん、大丈夫ですか？うん、お医者さんも手術は成功したから、きっともうすぐ目覚めるって言ってましたよ。そうだといいんだけど。そっか、ずっと手を握ってくれていたのはカナオちゃんだったんだ。それに伊之助くんや善逸くん、葵ちゃんまで。だから絶対こっちの方がいいと思う。いや、こっちだろ。もう伊之助くんに善逸くん、静かにしてください。だって俺は絶対こっちがいいと思う。みんな俺のことを心配してわざわざお見舞いに来てくれたんだ。あれ、今炭治郎くんの指が動いたような。本当ですか？カナオちゃん、炭治郎くん。伊之助くん、善逸くん、俺のために本を読んでくれようとしたんだよね。うん、そうだよ。昔俺が熱出た時、母ちゃんが本読んでくれたんだ。そうなんだ。俺その本どっちも気になるから、どっちも読んでほしいな。読む読む。善逸くん、どっちが先に読むかじゃんけんしようぜ。じゃんけん。あ、かなおちゃん、怪我ない？炭治郎くんが助けてくれたおかげで、かすり傷だけで済んだよ。そっか、それならよかった。かなおちゃんがトラックに轢かれそうになって、俺すっごく怖かったんだ。炭治郎くん、だから無事でよかった。葵ちゃんもそのお花、
ても綺麗だね。俺そういうのをもらったことないからすっごく嬉しいよ。ありがとう。どういたしまして。誰か知らないけど俺に用があるんですか？ずっと廊下にいますよね。中入ってください。はい、お邪魔します。そのあの時のおじさん、歩きスマホは？はい、すみません。もうちょっとでカナオちゃんが大変なことになるとこだったんだ。ちゃんと前見て歩いてください。子供に注意を受けちゃった。はい、あとちゃんと前を見てなかったせいで君に怪我を。俺は大丈夫。そうですか。あの、これつまらないものですが。これってテレビで紹介されてたケーキ屋さんの？お詫びです。本当にすみません。親御さんにもどうぞよろしくお伝えください。おじさん、ありがとう。雨が降ってきたから帰るときは気をつけてね。はい。こんな俺を気遣ってくれてるの？この子めちゃくちゃいい子じゃん。それじゃあさようなら。やっぱり俺にはあんなことできない。無惨さんには申し訳ないけどきっぱり断ろう。もしもし、無惨さん、あのですね、これ俺にはできません。すみません。では。炭治郎くん、退院おめでとうございます。あうちゃん。おい炭治郎くん、よかったぜ。炭治郎くんがいないから寂しかった。善逸くんに之助くんもみんなありがとう。炭治郎くん、カノオちゃん、よかった。元気出たから？うん。そっか、よかったよ。そういえば梅ちゃんがすごく心配してたよ。本当に？ずっとそわそわしていたぜ。そうなんだ、梅ちゃんも俺のことを心配してくれていたんだ。炭治郎くんがいない間、本当にみんな寂しかったの。心配かけてごめんね。でももう元気だからまた一緒に遊ぼうね。うん。無惨さんたら、今度は足の速いことを遅い子を連れてこいだなんて、一体何をするつもりなんだ？あの人は。やっぱ見つかる。もう行かないと。あれ、行っちゃった。何だったんだろう。炭治郎くん、早く外で鬼ごっこしようよ。うん、今行くよ。